フィリピン一人旅。皆さん、こんにちは。島 TV アイランドでございます。今回の動画は、パラワン島エルニド編3日目の様子をご案内します。本日も台風の影響でツアーが全面中止となりました。待望のエイランドホッピング。なかなかツアーに参加できません。今日で3日間、ツアーは中止が続いています。やっぱりエルニドは何といっても無人島巡り。アイランドホッピングが一番人気です。それが勝てないのはもうだ。結局、宿をもう一度することにし、明日に期待のつなげることにしました。今日は一日エルニドの街を散策。夕方には体調を崩してしまい、クリニックへ見てもらいに行き、明日に備えるため、夜は早く寝てしまいました。こんなあらすじの動画になります。それではよろしくどうぞ。おはようございます。島 TV です。今日は、海岸の方に今向かって歩いております。若干風が強めなのですが、ツアーがですね、昨日は全面中止となりました。そしてですね、今日はどうかなと思いまして、今、朝早朝なんですけども、海の様子を見にですね、海岸に向かって歩いている最中でございます。そしてですね、海岸にやってまいりました。そして、波の様子をですね、ちょっと、眺めております。風がですね、やっぱり若干あるみたいです。さあ、今日はツアーが、開催されるかどうかが一番気になるところです。今日がですね、私にとって最終日になりますので、今日ツアーが中止ですと、もうアイランドホッピングには参加することができません。ですので、やっぱり気になりまして、朝ですね、海にこうやって視察に来ている状況です。感じとしましては、天気はそんなに悪くないんですけど、やっぱり雲がですね、たくさん出ております。まだまだ台風の影響があるというような状況でございます。朝の割には若干波が高いなという感じはあります。それでもですね、もうこれで3日間、ツアーはやっておりませんので、今日ぐらいはなんとかならないかなという感じで、藁をもつかむ気持ちでですね、海を見ております。そして、このよそにコメントでね、環境事務所にですね、めっちゃ嬉しいコメントをもらえるのよ。はい。先にお伺いします。そして、その結果なんですけど、これみんなでこのジャパニーズガメをサポートしようとか、すごいなと思ってこんなコメントもらえるがやと思って絶対なんかアメリカや日本でやったらこんなのもらえなさそうだよね結局、どうしてもですね、アイランドホッピング参加したいもので、この宿をですね、もう一泊、選択できないというふうに交渉しています。そうしましたら、部屋はですね、満席で、違う部屋であったということですので、そこで泊まることになります。ちなみにそこの部屋は1泊800と、格安でした。それでですね、部屋は狭かったんですけど、寝るだけということで、そこで今日、おにします。とりあえず今晩の宿はなんと確保しました。そしてですね、今日一日、予定が空いてしまったのですが、なんとかですね、やることも具体的になかったのですが、ちょっと街をですね、エルニドの街を、いろいろと散歩しております。学校があります。この近辺はね、宿の本当のすぐそばにあります。宿は花の先です。宿から出たばかりでね、いろいろと今散歩しているところです。この
あたりはですね、本当に私が初めて訪れたところもあったところだと思います。しばらく歩きますと、教会が見えます。これはですね、2年前、クリスマスの時ですね、ここに私は訪れております。その時はですね、本当に教会の真ん前に来てですね、巨大な道の作りがね、あるのが見て出てきます。そして、街並みが歩いておりますのでね、連合のビルがありますね。そこは2012年で、10年前ですね、私が初めて訪れて、本当にで、泊まろうとして、その建物がで、こちらがですね、カラオケだったんですね、ここね、建物私がですね、ここの扉あるところなんですけど、そこにもカラオケでございます。街に2軒しかない、一番1軒のカラオケ。ブルーのビルを、ここで私、初めてエルニドに訪れて、振り込みで、泊まったホテルです。こちら。懐かしいです。本当に懐かしいです。このホテルの裏がですね、ビーチになっております。ですので、ビーチ沿いのホテルというのは若干ですね、高めです。こちらがですね、その隣のホテルだったとしております。そちらがですね、すごくね、発展したというかね、おしゃれになっています。昔は2軒並んでましたね。どちらもそれ相応だったんですけど、今は変わっております。そして、こういったですね、ツアーですけどですね、ツアーを申し込むところです。こういったお店はね、街の至るところにございます。本当に。値段が大体ですね、1日のツアーで、団体ツアーで大体1000ペソ前後だったと思います。私が初めて訪れたときは、600ペソで済んだんですけど、それからやっぱり物価も高くなりですね、今現在では1000ペソ前後だったと言ってしております。やっぱり今日はですね、本当に、街にですね、観光客が溢れておりますので、やっぱりね、台風で中止になってしまうと思うんですが、どこがないんですね、私も同じなんですけれども、はい、それは。まあ、それにしましてもね、3日間もツアーが中止ということでね、本当に皆さん、うずうずしていらっしゃるんであるんですよ。特にね、短期で旅行するとですね、もう、これ以上中止が続いてしまうとね、参加できないということで、やっぱりですね、オリビドの一番のね、目玉というのは、やっぱりハイランドホッピング、ツアー参加だと思います。10年前、エルニドは、村と呼ばれております。エルニド村と。そんな頃は本当にですね、こじんまりとした町でございます。そしてですね、こういったですね、ツアーですとね、あちこちにそんな頃もございます。まっすぐに歩いておりますので、この真っ最中にですね、真っ最中も、昔確か何件かあったんですけど、それでですね、しばらくちょっと先の方を目を向けますね。今度またマネーチェンジですね。昔は2件ぐらいしかなかったんですけど、で、ここがそのうちの1件だと思います。周りを見渡すと、やっぱりですね、欧米系のね、観光客はほとんどです。アジア系の方がね、あんまりいないんですよね、このエルギドというところはね。まあ、今現在はそんなことないと思うんですけども、昔からですね、こちらは本当に初めて訪れるときは、なんかヨーロッパに旅行したような雰囲気ですし、そしてですね、歩いていますとお腹が減ってきますので、このアートカフェです。こちらは有名なお店です。10年前にもございます。ここはですね、私思い出のお店だったと思うんですけどね、ここでランチをね、そして階段を登っていきますね。確かに旅行代理店があったような記憶で。食事も終わり、今からですね、海岸の方にね、ちょっと、歩いていきます。何の様子だったかね。そしてですね、こちらの入り口のここのお店あるんですけど、ここがですね、2年前、クリスマスの時に来たんですけど、もうとにかく満員でした、ここ。ここはですね、昼間はそんなでもないと思うんですけど、夜になりますとね、もう観光客がすごいたくさん来た記憶がございます。そしてテーブルも満席でした。ここがですね、ツアーの出発地点となります。昼食を食べて、しばらくしてから、体調がですね、ちょっとおかしくなりました。熱がですね、結構あるみたいです。見落としましたよね。昨日のどうもツーリング、一日中話しておりましたので、
原因だったじゃないかと思うんですけど、私、みんなに言った時にね、これ感染症になってるんですよ。とにかくね、なんかちょっと具が悪いという今、先生に、主治医の先生にね、申し込みを受けてるところなんですよ。そして、本当にですね、先生がいろいろ話しますので、英単語、医学用語ですよ。それが全く理解できないものですから、薬の飲み方だとか、いろんなことを説明していただけるんですけども、やっぱりね、本当にどういうふうに飲んだらいいかさっぱりわかりませんので、さすがにお願いしてます。ビデオを撮って、そしてね、そのビデオを、ね、宿に持ち帰って、宿のスタッフに託してもらって、それで対応した記憶があります。まあ、情けない話なんですけどね、やっぱりね、私の英語は小学生並みですので、難しいからね、書きなさいます。ですので、小学生なんて言うけど、はい、島さん、英語小学生なんて言うけど、はい、未就学児なんやけどね。実際に言ったら乳幼児レベル。メディカルターンの英語が分からんでしまったらいいけど、先生全然その用語は使ってないけどね。水に溶かして溶けるまで溶かして、そしたら1日1回飲んでねっていうだけで。
結局、先生や看護師さんたちにいろいろと説明していただきましたが、原爆は私、ほとんど理解できなかったと思います。不思議なもので、こうやってビデオを見ておりますが、なんとなく分かったりするんですけども、実際、原爆はいろんなことを考えていますが、理解できていなかったのが現状だと思います。地理学約2000ペソ、日本円にして4500円くらいだと思います。クレジットカードに記載された旅行保険の対象により、帰国してから請求して、保険会社から振り込みます。薬をもらって、また宿に帰ることです。なんとする実は現在の雪はあるんですけども、今日ですね、早くで、みようと思います。フィリピンはニューノーマルになるらしいわ。うん。ほとんどのエリアがアラートレベル1で、マスクの着用を義務付けられちゅう程度で、あったもんなんともないらしいわ。今回は、教職として日本にいる約1年くらいです。フィリピンも今は持ち上げについているので、料金は一つの安いです。安い時は1年くらいで買える。1億円のを振り込んだら、今日は土曜日ですので、一人も決まっているです。4月、5月は夏休みなので、その仕事がやっぱり、
分析も終わったので、今から朝の運動をマイクから離れたところで話が遠い。専門の話がですね、たまには、まあ、そういうようにホテルに行ってですね、認知健康をつけると、また、他にも少しは面白くなるんじゃないかと思って、確かにですね、いろんなね、売れてると思います。安宿は安宿なりのですね、チームもありました。高級ホテルは高級ホテルに行くということで、もう最近は切りましたね。
いい曲のやつと、このボリュームが合ってないわけね。ホテルを出まして、今、リトル東京に来ています。リトル東京、ホテルヘラルドのですね、形なで、そこのレストランに先輩市川さんとですね、久々のタイミングでご出勤です。終わりましたが、今、リトル東京3月を、私一人で、それから公共交通などを使い一部で LRT のエルミタに向かおうと思います。どうしても、最後、エルミタのですね、街並みを見て思いが強いから、向かいます。この時間帯はですね、渋滞もそうこんなにないのですから、移動しやすいと思いますので、今のうちにですね、昼間のうちにエルミタに行って帰ってくると思います。今、マサイロードの方にですね、出ますので、適当に10分乗ればですね、多分ですけど、LRT の駅の方でですね、行ってくれると思います。いつも大体感じ乗っていますけどもうここ、高架下がですね、かなり通りです。ここをですね、右の方に行くとですね、大体、LRT の駅の方に向かってくると思いますので、そこを通りかかるんですね、10分乗ればですね、ないことないかな。に降りてですね、少し行きましたら、LRT のに、この駅の名前はちょっと記憶でございませんけれども、とにかくですね、この列車に乗ればですね、ペドロヒル、ここに行こうと思います。ですので、ペドロヒルで降りますと、ここはエルミナということです。今日は夜のせいかですね、人が若干多く感じます。この時間帯でですね、これだけの人ですが、やっぱり、土曜日日曜日はですね、やっぱり今日は少なくなるんですけども、こういったウィークデーを、やっぱり皆さん仕事によって来るのが多いです。今から階段を降ります。
通りに出ました。タフト通りはですね、LRT の北か下に走っている南北の道路になります。もう少し歩きますとですね、マクドナルドと見えるんですが、そこのところにですね、ペトロシル通りがあります。そこを右に曲がりますとですね、ずっとまっすぐ行くとマニラ湾なんですけど、その手前にですね、実際にロビンソンマーケットというそちらの方にですね、相変わらずですね、やっぱり露店が多いですよね。まもなくですね、マニラの市長がですね、いろいろなそういった店をですね、開催するというここ、売り場もですね、ここにはですね、実にメモリが皆さんたくさん載ってるんですけど、ここのところをですね、右に曲がります。右にまっすぐ行きますとですね、すぐ右手に、ロビンソンマーケット、ラミングそしてさらにまっすぐ行きますと、マニラ。今歩いています、ペドロヒル通りですね。ここは非常にたくさんの人が歩いています。今、ペドロヒル通りをですね、西の方、ミラオの方に向かって、もう間もなく行きますと、右手にですね、ロビンソンマーケットが見えてくると思います。今、ロビンソンマーケットに入店します。すぐ入りましてですね、左手にスターバックスがございます。ちょっと歩き疲れてますから、ここでですね、ちょっと冷たい飲み物を飲んで、にします。ドリンクを飲み終わりましたらですね、また、歩きを始めます。まっすぐですね、マニラ湾の方に向かって歩いていきます。次はですね、ペドロヒル通りですね。この先にダイヤモンドホテルという、そちらの方までですね、歩きまして、今度そこをダイヤモンドホテルのところを、こちらもですね、右に回ります。そうしますと、LA カフェです。LA カフェがございます。ちょっとですね、最後のもう思い出じゃないんですけど、トライして、LA カフェにちょっと見てみようかなと思ってます。LA カフェに行きます。さあ、マニラらしい風景ですね。動画では分かりませんけど、やっぱり、匂いもですね、結構、強烈な匂いがしたりします。匂いのダメな人はですね、まず、この国には見られるかなと思います。これから LA に入店するんですけども、市川さんをですね、サウナフィーに、なってるものですから、2時間ぐらいにですね、帰りますというふうに言ってくるのですから、もう即興でですね、決めて、店を増やす。
14時間1分ぐらいここで、下にアルビオンこの時間帯は、やっぱりですね、渋滞もございません。やはりですね、マニラにですね、移動するにはですね、朝の11時から、午後3時くらいまでですね、その時間帯に私はいつも移動しています。それ以外はですね、もうなるべくタクシーとか乗らないようにしています。今見えますのが、ペニンシュラマニラですね。以前泊まったことがあります。その向かいがですね、マカティになります。シャングリラに、荷物を預けているものですから、まずそれを受け取りながらですね、ちょっと移動します。今、ユーロテルというホテルに、荷物を貸してますので、ね、今からリトル東京に行きます。まず、サウナ付近に、近くに行きます。レジェンドと一緒に、食事に行きます。リトル東京は近く、リトル東京は近く。今日はラジオの前ですね、昨日の飲みだったので、今からサウナついていきます。あそこね、で、めちゃめちゃ笑った。島アイランド TV で KTV の風景が撮られちゃって、はい、そこで流れよった音楽でコピーライトクレームがする。サウナ入れて、
はい、失礼します。Excuse me. Stay 内側。Yeah. 荷物もうして、もうチェックインしたわけです。どうしたの？なんでそこからビジップにシュッシュッとすぐ行けたよ。ああ、仕方だった。結局、先輩の市川さんはもう食事済ませていたみたいで、私と彼女とですね、リトル東京のドクターレストランで食事しようと思います。リトル東京入店。You first time here? Ready? お好み。今、リトル東京入りました。はい。みんなリトル東京行きたくなるよね。うん。いや、僕らは行きたくないけどね。わざわざフィリピン来ても日本食になるでしょ。いろいろ東京っていう場所はあるんですか？あるみたいだね。行ったことないけど。今から、まあ、どっかその辺に出られるけどね。行ったことないけど。まあ、高いよ。高いよ。なんか焼肉でしょ、これ。焼肉。大丈夫、ここは居酒屋だよ。ここに入る？日本酒。いや。日本は結構見てくれ。なんか、ロード締め切りを行くとき撮った動画とかあれも上げてる。明日で終わるね。明日までやね。明日。まあ、マンボウが。ああ。
もう夕方だから、この後マニラ湾に向かおうと思って、まず結構考えないといけないから、本当に地盤に時間つけるのは大変なことですね。とにかく外は暑い。マニラ湾行ってすぐんで、冬は明日の深夜4時までどっかで時間を潰さないといけないです。ホテルは絶対ございません。ですので、今から、どっかちゃんと見せるところを探して、まずサウナ上がってみようかな。サウナに夜何人も倒れるから、ちょっと確認を通して、島さんは結構タフな旅をしようね。古い建物、これらの高級な朝の4時に出発って。夜になるとですね、この裏ずっと行くともうすぐ間に合うんです。ダバを出るときそんなやったね。南にまた行きます。マビリ通り。時計が写真で時計が写っていうのなんだけど、空港に着いた時が2時とかって。ここでお金を渡しますと、突然警察官が出て、売春容疑で金品要求されることがあります。気をつけましょう。マビリ通り。この先に、山州という、サウナがありますので、まずそこへ行きましてですね、でもちょっと行ってみようと思います。すごいと思う。誰か帰り途中。なかなかビット。なんかバビー。チョコレートチップ。 24 hour open. これを見ながらクッキー。クッキー食ってる。I want to stay here 4 a.m. 4 a.m. Really? Five hour here. 5 hour only. Seven hour no.ここのサウナは、どうも5時間まで、滞在できるみたいです。ですので、わざわざ都内のですね、ネットワールまで行かなくてもいいかなという感じになってきました。東先生。11時までカラオケ店で時間でも過ごせばちょうどいいかなと。オーディオ接続中です。電車ですね。さあ、久々のマニラ湾です。また接続中です。今からちょっとここで進むことにします。ここで時間をちょっと潰してから、どうしようか。入ります。平和な感じだったな。うまいおにはまあ、とりあえずここで時間潰しましょう。はい。本当は久しぶりですね。2003年ぶりかな、マニラ湾で。いつも近くまで来るけど。ここはなかなかマニラデーじゃないですか。
あれはもう巻き込まれていますね。はい。今はもう、変わった中で、何これ？シャツができて入れないんだ、これ。何これ？このマニラベイもね、今ではマニラベイに入れない。結構人工的な砂浜を作っちゃってね。白い砂浜を人工的な。彼氏が、客引きやってます。日本の企業の人は水をきれいにして仕入れ。はい。金銭トラブルを抱えてね、多分、本当のもの人もいくと思います。マニラは変わっちゃったな。中に入れないんだ、これ。魚釣り人もいないし。どんどん変わってるね。これも真の浄化作戦でしょうかね。本当に。昔のマニラ湾ともう全然違います。観光客に騙されなきゃいいけど、お姉ちゃんたち。お姉さんたちからお金取るんでしょうか。ちょっと観察します。これだけサービスしとるんだからね。私だったら確実に取ってくられます。入りそうです。もどきなんなはい。今日も頑張りましょう。世界三大遊戯は一つやけど。誰が決めたかやろ。
Where are you from? Philippines? Maganda gabi po. Oh. Japan. Vacation. Yeah. Oh. Where you live? Agency? Oh. Really? なんと彼女たちは、ここからサウジアラビアまで出稼ぎに行くそうです。仕事は介護とのこと。Beautiful, hey, beautiful. Australian. Oh, Ria. Oh, nice Japanese. Oh. Yes. I know. Huh? Single. You have kids? Only one? Oh. Oh. All of them. Oh, really? Oh, Duterte Emperor. Yeah. Oh. だもんね。彼女たちはこれから中東のサウジへ行くそうですが、何事もないことを祈ります。フィリピンは現在、出稼ぎの半数以上が中東に行きます。特にサウジアラビアが多いと聞きます。ただし、サウジアラビアではいろいろな問題が多いと聞きます。無事で元気で帰ってくることを祈ります。はい、ご発通りも、車を振りました。そのように真っ赤の200? How long? 1 hour? Oh. Good. Oh, 喋れないの？2人でお父さんが伝えたいことを
子供が紙に書いて私にくれる。ヨガやってるんだ。ヨガちゃん。ヨガをやってるみたい。今日はなんか喋らずやってる。親子2人でマッサージね。食べれないよね、だからね。はい。うまいな。何がどうかこの感じ、マニラだね、マニラ。本当にこういう雰囲気私ですね。本当に、ね、娘と父親、二人コンビのマッサージ。失礼な多分娘だと思います。もう親子ね、本当にマニラのそのものですね。やっぱりエルビダ・バルケがやっぱりね、こういう雰囲気がありましたら、私は好きです。大戦下の雰囲気がやっぱり昔ながらのこういう人たちが一番うまい。いいですね。こちら、はい。なんかコーヒーで白髪を染めるっていうのやってみたんだけど、はい。染まらない。コーヒーじゃ染まらないんじゃないですか。いや、なんか白髪染まるようなこと書いてある。決まってですね、左の方がちょっと無理やね。マニラベイを今から去ります。これからですね、食事に行きます。夕方になるとマニラ湾には人が集まるけど、昔ほどではないですね。人はだいぶ減りました。どうやって家で手軽に気軽にケアができるかよ。本当にですね、なんか白髪染まる YouTube がいっぱい出てくる。この時間だと行くのは本当にたくさんのしまった僕。懸垂やってなかったね。最後のトリルが。終わったつもりがした。
島さん風に、まあこれをナレーション入れながらやっていく感じでアップしようかな。過去のフィリピン動画。はい。目的はないきね、あんまり。目的はもう終わってしまっちゅうきね。これは何やろ、誰この子は誰やろ。ハイディ・サルルさんはフィリピン人やろ。フィリピンナやろ。翔平も終わったか。終わりましたね。Shoko and I decided to explore another part of Tokyo that we don't normally go to because it's just so far from where we live. So we're gonna go to this area called Fudomae and Sashikoyama. Shogo's here. And we're gonna see what they have. I tried cafe hopping in that area before, but I think some of the cafes I wanted to go to were closed. So yeah, hopefully this time it's a little bit different. We're gonna head through maybe 2 or 3 today as well. Just spend the day reading our books in the cafes. I haven't finished the Thursday Murder Club yet, so I hope to do that and finish it by today so I can move on to another book, Oda Miss Raiza. So yeah, let's go. On the cafe called Universal here in Sashikoyama, I have come to really like this area the very short time that we've been here. It's very residential, quiet, but there's still so many cafes and so many things to do.